7月13日ハッピー DJ のソースチャンネル始まります。おはまるソーサー、おはそう。2日前からケニアが来てくれたんだけど、昨日レッスンだったのにケニアは寝てて来なかった。いいよね、ゆるくて。一日連絡が取れなかった。あれ4時に来るって言ってたんだけどなみたいな、来ないなみたいな。で、あのアッコちゃんが一緒にあの隣の部屋で泊まってくれてるから、あ、ケニア連絡つかないから多分寝てるこれとかって、6時までには起こしていくねってなってたんだけど、5時半になってもケニアは連絡が取れなくて、お部屋になんか起こしに行ってくれたみたいなんだけど、まだ寝てるって。いいですよね、レッスン。よかった、ワークショップとかじゃなくてダンサーの人と一緒にレッスンの回だったから、あと2回あるから来てもらえばいいやね。だから次はちょっとケニアワークショップやってってお願いしといた。今ここですね。ハピちゃんと通じるものがあるね。確かに、確かにありますね。そうなのよ、単発の上でワークショップでさ、ケニアのだったらちょっとやばかったよね、昨日も。よかった。さあ、今日も神との対話を読んでいきます。ちょっとこの間の見つけた部分が好きすぎて、私が何者かで、私が何者であるかを理解すれば少しは謎が解けるだろう。私は神である。私は女神である。私は思考の存在である。存在するすべてである。始まりであり終わりである。アルファでありオメガである。私は太陽であり物質である。問いであり答えである。上昇であり下降である。左であり右、現在であり過去、未来である。私は光であり、光を創造し光を可能にする闇である。私は限りない善であり、善を善たらしめる悪である。私はそのすべてであり、存在するすべてである。そして私は自分のすべてを経験せずに一部だけを経験することはできない。そこがあなたにはわからない。あなたは私を一つに決めたがり、別のものではないと思う。高いのであって低くはない、善であって悪ではないと。
しかし私の半分を否定すれば自分の半分をも否定することになる。それでは決して本当の自分にはなれない。私は光であり、光を創造し、光を可能にする闇である。いいよね。善を善たらしめる悪である。善が善として荒れるのは悪があるからであるという。光という存在を浮き立たせる闇でもあるという。いいよね。これ上昇であって下降である、左であって右、現在であり過去、未来でもある。そうなんですよ、私とは全てなんですよ。いつも言ってますね、このソフチャンネルの瞑想で。そう、全てなるものなんですね。だから何かをやっなんか他人のことじゃなくて、やっぱ自分の中の何かを、これは私じゃないみたいなね、なんかどっかの本に書いてあっても本当にそう思うと思ったことあったんよね。なんか究極の極地に追いやられた時に、なんか例えば人を傷つけるような行為とか、なんか私はそんなこと絶対しないってやっぱ言い切れてしまうっていうのは、まだ自分のことをよく理解していないっていう文献読んだことがあって、いや本当そう思うと思ったんよね。その時自分が本当にその究極的な極地に追いやられた時に、その他人がしてる行動を見て、絶対に私はそんなことしないって、本当にそれ否定してしまっていいものなのだろうかみたいな。もちろんその行動はノーだけど、自分の中にもその要素は少なからずあるっていう。だからそれを目の前でニュースだったり情報だったりで目にしているわけで、自分の中にないものを物質世界で見ることはできないから。だからなんかそれを本当に排他的にしてしまった時点で自分の何かを排除してしまってる。だから他人っていう存在に対して、それをノーっていうのは当たり前、自分の好みとかその思想観念があるけど、でも自分だってそういう要素は自分の中にはあるみたいな。そうなんですよ。だ結局自分の本当に足のつま先全部も手の先端まで全てを自分の中で、それはある、もう全部見ていく、もう見たくもないところまで隅々までもう顕微鏡で見るぐらいの勢いでもう見ていくんですよね。それをなんか認識するだけでいいというか、別にそれが自分の存在全てではなくて、その中に自分の一部の中にそれも含まれているって、それを認識するだけというか、全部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 、そうすると絶対にオレオレ詐欺に引っかからないっていう。ばあちゃん受ける、全てなる、全てなるものとはそういうことですね。全てなるもの、
いやもう本当になんか元々さ、なんかこう結局こういうのにしか興味がないよね、このこういう話、こういう話っていうかこういう内容、なんか外的なこうものになんか楽しいけど、なんかやっぱ自分の興味がそこまでここほどいけないっていうか、やっぱこういうなんていうの、私では光であり光を創造し光を可能にする闇であるみたいな、もうこういうなんかこうことが私はすげえ好きなんですよ。もうこのな、こういうのが好きなのよね。だからなんかそれがじゃあ実際本当にそうなるのかっていう実験が現実世界なんよね。だってこれが本当かどうか確かめるには物質世界を使うしかないから、なんかそのための実験場が私の中ではこのリアリティって呼ばれてる現実世界なんですよ。そうだから昨日書いたけど、なんか今この瞬間とか本当にじゃあなんか今この瞬間って読んで確かに納得とかって、いやなってるレベルでもいいのかもしれないけど、でもさ本当にそうなんとかってやってみて自分で体感したいやん、そっちの方が楽しいやん絶対。だから現実世界使って実験するわけよね。それでさ、私そうそう昨日書いてて思ったよ、この何今この瞬間とか、まあ例えばこういうあり方とかもちろん増えてきたけど、ちなみになんかこの好きで生きるっていうなんか人たちはジャパンに増えてもうめっちゃ増えてきたと思うんですよ。だからまあそのうちその近い将来なんていうの、え好きなことしてきてないのみたいななんか会話が普通になるような、多分近い未来そうなると思ってるんだけど、今この瞬間はね時間の概念はもうちょっと先な気がしてて、集合意識的に。ってことはかなり今パイオニアなわけよマジで。そしたらさ、私昔思ってたことあったんだよね。流行ったものってなんか流行ってあるじゃん、流行なんかそれのなんかどうせなんかみんながこうやってる文化的なものとか持ってるものとか持ってても面白くないなみたいな、一番これのなんか最初の方がいいなとかって思ったことがそういえばあったの思い出してさ、流行る前に知りたかったなみたいな、これみんながやる前にやってたかったなとかさ、すごいよく思ってたの思い出したよね。今これできてるじゃんって昨日のあの文章書いた時に思い出した。パイオニア。いやだから、そう。みんながやってたら当たり前だよね。だから反対は起きないけど、誰もま、何、こう未開拓な境地だったら当たり前だけど、知らないものには抵抗が出るからみんな。本当は知ってるんだけどさ。みんなが、え？時間、え、時間？みたいな、なんか。え、今この瞬間、何したいの？みたいなのが、普通に、会話でなっちゃった時はもうみんながそうやってなってるわけでしょ。それまだ全然ここの地球ではさ、なんかなってない文化だからさ。まもなく次元融合という現象が起こるそうだ。あ、そう思う。ほんとそれそう思う。なんか、
7月18日だった理由、なんか祭りざまんを開催する7月18日だった理由が7スラッシュの8で、私去年から7の扉が開くってすごい、あのあれなんだっけ名前、22を超えてゆけの本にインスパイアされて7の扉が開くって言ってたんだけど、7187スラッシュで8、7の扉が開いて8の世界に移行するっていうことみたいですね。8の世界無限だから、そこが、そこはもう時間とかなんか制限の概念がなくなっていく、要は薄くなっていくっていう制限が取れて、時間もお金も無限、もっと創造的に、今はみんながなんかこう変わるのが怖いみたいな、決まっていた方が安心っていうなんかこう、ものを持ってる人たちが多分多数いるけど、これが反転するっていうか、決まっているものは何もないっていう、だから常にフィルムは切り替わり続けているっていうのが当たり前だから、変わることに対する抵抗がみんななくなる、変わることに抵抗するから決めたがるんよね、いろんなこと、先のこととかも絶対これじゃないとみたいな、で決めた通りに物事が自分の頭の中で動いていかないと、例えば癇癪を起こしたりとか人を攻撃したりとか、それは何でかって言ったら不安とか恐れが出るから、変わってしまったことへの恐れみたいな。でもみんなが次のフィルムではどう展開されていくかわからないっていう、みんながその認識であれば変わることに何も抵抗がないよね、変わることに。だから今この瞬間悩んでいることとか、今この瞬間感じている感情とか、今この瞬間の気持ちとか、なんか別になんていうかな、重々しくならないというか、別にどっちでも大事にしようみたいな、嫌な気分でもいい気分でも次のフィルムには切り替わってしまうものだから、だから変化していくことが当たり前、これを教育でやっぱりこう未来を決めなさいとか将来こうありなさいとか、ずっとなんかやっぱ そういうさ概念を頭の中に植え付けてきたから、やっぱりこう決まったものがいいみたいな、決まっていることが素晴らしいとかなっちゃっているから、変化が起きた時になんかその変化が起きないように人をなんかコントロールしたりとか、環境をなんかあのコントロールしたりとかっていうことをする、子供はそうなんですよ。もう瞬間的に変わるから、もうなんか あの人たちがやっぱりフィルムの切り替えを見せてくれるよね。あれがまさに泣いてたと思ったら笑ってるしみたいな、ご飯食べるって言ったのにテレビ見てるしみたいな、テレビ見てると思ったらトイレ行ったみたいな、だからその子供のご飯をずっとそこに座って食べ続けろっていうことすら、やっぱり
ご飯は座ってずっと食べなきゃいけない変わらないものだってやっぱり概念を持ってると、子供がやっぱり立ち上がったりとか違うことをすることに対して抵抗がやっぱり出る。そうですね。だからそれをなんか叱りつける、なんか自分をまたなんかせ、もちろん否定しちゃダメなんだけど、なんか一個の見方として、あ、フィルムの切り替えを今この人に見せられとるなっていう観点で見るとおもろいと思うね。子供別にその叱ってしまったりとか、なんかこう怒鳴ったりとかする行為を全然否定したらまた変なふうになるからさ、自分のことをね。だからそうじゃなくて、も一つ視点を増やす。すげえフィルムの切り替えマジ達人やんこの人みたいな感じで見てるとおもろいと思う。いやそれはちょっと私ようやらないわみたいな感じで見たらさ、ちょっとここまでのレベルは無理やけどみたいな、自分にできることもうちょっとあるかなみたいな。すげえなって、あ、動物もそうで、動物もそう、もちろん動物もそう。そうだから、怒鳴っちゃう間に合わないよとか時間がないよとか、そう怒鳴っちゃってもしょうがない、ちょっと文化違いだから今の時点では。でもその怒鳴っちゃった後に、いやー私にはその行動要せんなみたいな。だから子供が今やってる行動を自分が今しようとしたらできますかっていう問いを自分にするとおもろいよ。絶対できないから。でもそれをやってのけちゃってるよ目の前の人は。それすごくない？自分ができないことをやってるんですよ彼らは。そう、文化違いだからちょっと怒鳴りたくなるのはまあしょうがないとして、いやすごいなみたいな。ちょっとその視点でお子さんお持ちのお母さん、ちょっと今日観察してみてください。我が子を、あともう一個が、自分も子供の時こうじゃなかったっけってちょっと思い出すといいかもしれないです。あ、確かに自分も昔はこんな動き方そういえばしてたなみたいな。じゃあその子供の時の自分と今の自分の行動を比べた時にめちゃくちゃ差がある場合、自分の子供がその時の自分の感覚を取り戻させるためにその行動を起こしてるケースが非常に多かったりするから、例えばすごい泣くなんか子供だったのに、なんか大人になってから涙一滴流さなくなったなみたいな。それはなんでかって言ったら、悲しんでたらほら泣くんじゃないってすぐ叩かれたりとか親にしてたら、あ、泣くこととか悲しむことは良くないことで、なんかいつも元気にいなきゃいけないっていう、なんかそれがいつの間にか頭の中に入って、感情がこの感情は良くないってなってしまってる。でも子供の時はすごいよく泣く子だった、感情悲しいっていう感情をすごく表現してる子だったのに、もともとはそういう人なのに、大人になってそうじゃなくなった人は、自分の例えば子供がめっちゃギャン泣きする子だったりとかする。でそれを見てたら、この見方をすればそういえば私もよく子供の頃泣いてたなみたいな。私がずっとこの何十年間本当はやりたくてやれなかったことを
彼女はもう思いっきり表現してるんだっていう見方。あ、これもあるよね。あ、ゆかさん、怒りん坊だったのに大人になってから怒り方忘れちゃって、そうめっちゃ怒ってた子供だったのが今もなんか顔色一つ変えないみたいな、なんかそれが大人になる中で本当になんていうかな、落ち着いて本当にそうなったっていうタイプだったらまた違うかもしれないけど、怒っちゃダメでしょそんなものって言われ続けて怒れなくなったタイプの人だったら子供がよく怒る子だったりするよね。だそうすると昔の自分が封印した自分を目の前で表現されるからめっちゃそれこそ子供に腹立っちゃうっていうか。私も娘も怒りん坊なんやけど、めっちゃいいじゃないですか。怒りん坊っていいよね。うちの娘の口癖、頑張りたくない、私の本当の心の声だって思った。本当そうっすね。子供いない人は周りの人にイラつく時を見ていけばいいかな。そうちょうど言おうと思った。そう、子供がいない人は大概近くにいる、そういう人、こいつみたいな感じの人、こいつって思う人いたら、その相手に対して別にその腹を立てるっていう感情はそのままにしといて、でも自分のために、あ、なんかちょっとこの人の要素昔持ってたけど私今封印してるなとか、そうやってやってると自分のことが分かってくる。ほらほらほら、自分中心すぎる人、本当は自分中心で動きたいとかね。だってそうそう封印してるとね、イラつくんですよ。自分がだってやりたくてもやってないことを目の前でされたらムカつかない。自分がめっちゃケーキ食べたいと思っててケーキでも食べれない、目の前に自分のケーキはあるんよ、食べていいのにさ、自分が食べちゃダメってなんか NG 出してて、それをさ目の前のさ席でさめっちゃ美味しそうにケーキ食べてたらさ、それニコニコ笑って見てられんくない？でも言ってるように本当は食べていいんよ、自分も目の前のケーキ、でも自分は食べちゃダメって制限してるから、目の前で美味しそうに食べてるケーキのそのやつがムカついてたまらないみたいな。じゃあこのイライラってした感情はどうやったら消えるかって言ったら、目の前の自分のケーキを食べたらどうなるかって言ったら、美味しいねってお互いなれるわけよ。美味しいねみたいな。だからそのこいつありえんみたいな、なんかもう無性に腹が立つっていう時は、自分の目の前のケーキを制限かけて食べてない、でもなんでじゃあ食べれないかっていうと、このケーキ食べたら死んじゃうって思ってるんよね、自分の中で。このケーキ食べたら死んでしまうみたいな、本当はめっちゃ食べたいのに、要は怖いってことです。恐れ。
全然死なないんだよ。なんでその食べずに制限かけてるか、それはこれを食べたらすごい怖いことになるってエコが自分の頭の中で囁いてるから、それを食べさせないようにするわけですよ。そんないきなり謎に子育て論になっちゃう。私は子育てしてないから子育て論でもないけど、子供ってフィルムの切り替えの天才だよっていうお話でした。さあ、地礼拝からやろう。1分間、静寂の1分間。胸の前で手を合わせて合掌、目を閉じて深呼吸していきます。大きく息を吐いて、ゆっくり吸って、大きく吐いて、ゆっくり吸って、深い呼吸を繰り返していきます。ティン社が鳴ったら1分間意識の静寂の時間を過ごしていきます。大いなる源である本来のエネルギーを私は思い出します。大いなる源の持つ信じられないほどの心の平安を今感じます。私の奥深くにある心の平和を今感じます。私は自分のすべてを受け入れます。
き上がる感情、すべてを愛します。自分の気持ちにはいつも耳を傾けます。今この瞬間、私は大いなる源の意識となり、人間である自分自身の存在を包み込んでいきます。私が何者であるかを理解すれば、少しは謎が解けるだろう。私は神である。私は女神である。私は思考の存在である。存在する全てである。始まりであり終わりである。アルファでありオメガである。私は太陽であり物質である。問いであり答えである。上昇であり下降である。左であり右、現在であり過去、未来である。私は光であり、光を創造し光を可能にする闇である。私は限りない善であり、善を善たらしめる悪である。私はそのすべてであり、存在するすべてである。私は自分のすべてを経験せずに、一部だけを経験することはできない。胸の前で合掌したまま深呼吸を繰り返していきます。
それでは今日も阿波歌を。一度目の阿波歌の歌で自分の光だった存在が2番目3番目1番目2番目3番目だんだんこう光のその物体をまとっていなかった肉体を持っていなかった自分のエネルギーがだんだん生命力にあふれこの地球という惑星にグランディングするそんなイメージで深い呼吸はそのままで心の中で合唱してください。
なんかちょっとコメントが目に入ったんで、あー今日も辛い一日が始まるよ。一日の区切りやめてみたらどうでしょうかね。一日の区切りを、今日も辛い一日じゃなくて、あー辛い10分間が始まったなぐらいな感じ10分単位で区切ってみたり、30分単位で区切ってみたり、1時間単位で区切ってみると良きですよ。あ、辛い、私にとって辛い1時間が始まった。1時間で終わるから、それ1時間で、2時間目はよくわからないから、これからだから。1日って思うとげんなりするやん。もうめっちゃ長いやん、嫌やん。あと1時間やったらいいやん、あと1時間あと1時間つらいなみたいな。でも 2時間目には私の気持ちは切り替わっている。最高やん。ああお金のない10分間が始まるよ。最高です。10分だけお金がない、間違いない。3分間もいいっすね。3分間ウルトラマン、3分つらいみたいな、3分後わからない、3分間つらがります、私今から3分間だけは絶対につつらがってみせるみたいな。今日もありがとうございました。私は私、私は私、今ここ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 、私は最高、私は最高、私は私、私は私、今ここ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 、ちょうど阿波歌も終わりそうや。またねー。